藤岡美希夫、エレクトロハーモニクスセミナーをやりたいと思います、どうぞ皆さん前の方にね来ていただいて、どんどん、やっていきましょう。じゃあ早速主役を呼びしましょう、藤岡美希夫どうぞ。はい、皆さん皆さんご存知だと思いますけどもね、藤岡美希夫さん、ちょっと軽くですねちょっとプロフィール紹介しておきましょうかね。ギター弾いたり教えたり、生後406ヶ月ですか。それ僕のツイッターのやつです。あ、まだ言わないでください。生後400何ヶ月だ。6ヶ月って書いてありました。はい、アドリブギター虎の巻シリーズですね。はい、そうです。これ新興ミュージックですか。はい。何冊出しましたこれ。もうね、20ぐらい、多分。20冊？20ぐらい。20部じゃないですよね。いや、20冊ですね。今のまさにもう締め切り大絶賛です。マジっすか。こんなことやってる場合じゃないですね。こんなことないな。そうですよ、ご一行が。そうなんですね。で、しかもあの最近ではあの皆さんご存知のベイビーメタルで、ベイビーメタルね、一番小さい神様やってるって確かに、あのフロントの女の子より小さくなかったでしたっけ。これね、ぶっちゃけ真ん中のスンちゃんが、負けてます。負けたんすか。負けてで、それ背がの向こうが背が伸びて負けたってことですか。負けてる。最初にやった時はギリ僕は勝ったまあ成長期ですからね。まあしょうがないですよね、あのためにはね。で、MI ジャパンの講師、はい、はい、長いですよね。で、しかも、淡路島生まれですね。淡路島、実家は島内でツイッターのやつ、実家はフレッシュ藤岡。そうですよ、淡路島でスーパーは藤岡っていうのは僕はひらがななんですね。そうそう、藤岡はひらがな。これフレッシュってなんかお肉屋さんですか。スーパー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 、なんでも屋さんですね。なんでも屋さん、はい、すごいあの元気ないいお母さんですね。はい、そうか、めっちゃ何度も電話で話しました。はい、それでですね、まあ、今日あの楽器フェアじゃないですか。はい、3年ぶりですよ。そうか、楽器フェア自体が3年ぶりです。3年前は何してたかなっていう感じですね。覚えてないですけど、全然もう覚えてないです。もうなんかすごくないですか、初日からこんなにたくさんいてね。平日なので昨日雨がすごくてですね、僕なんかあの一昨日からあの準備できてるんですけど、腰が痛くて昨日寒くて、しかもここ全部コンクリだから足やられる。そうなんです、これね、3日間来られる方はこれ覚えといたらこれです。足やられますよ、はい、本当に。今日ちゃんと帰ったらあの温かいお風呂入って、そうあのストレッチをしっかり、ちゃんとあの底のある靴、ペラペラの靴をやられちゃう。それでちょっと準備してですね、明日も明後日もありますからね。で毎回違うことをやらされるよっていう。で、あの初日からこんな盛り上がってますけど、昨日すごい雨で、で今日晴れましたよね。で明日も明後日も晴れます。まあ、あの僕あの生まれながらにして晴れ男なんですよ。そうです。はい。楽器フェア全体の、まあ、もう今宣言します。明日も明後日も晴れます。そうなんです。傘なんか捨てちゃってください。はい。なんかヨーロッパ人みたいな、あいつら傘ばかり。まあ、でも僕いつもカバンには折りたたみ傘が忍ばせてありますけど、はい、そんな感じでやってきますけれども、藤岡さんにはですね、実はあの今回あのエレハモのイベントやってもらう前にためにですね、もう3ヶ月前ぐらいから実は準備していただいてましてですね、エレハモのエフェクター今あの120種類ぐらいあるんですね。毎月のように新商品が出てまして、でまずそれを全部覚えてもらおうというか、もうマスターしてもらおうという無茶な企画がありましてですね、で3ヶ月前からちょっとずつ自宅に送りました。でこの間ピックアップしたんだけど、段ボール箱を4箱分ぐらいの、しかも段ボールって普通のじゃないですかね。こんな段ボール4箱あのいろんな形の大きさがあるんで、それ120個ぐらい、自宅満載でしたね。満載、あのツイッター見ていただくとなんかあの迷惑なコメントがいっぱい書いてありましてただでさえ狭い作業部屋がもう、そう、すげえことになって、いやもう大変なことになってますで、あの課題がですね、まず、2つありましてですね、うん、1つは、ここに、今回メインで使いますけどね、これ45,000、45,000っていうエフェクター、あんまり知られてないと思うんですけども、これあのルーパーです。マルチトラックの、レコーダーにルーパーがついてるみたいな感じですね、うん、でこれリアルタイムに曲が作れちゃうんですよね。そう、なんでそれで即興して、そう、即興でしかもね3日間違うことを全部やれる。そう、
軽く即興してっていう1日しか見に来ない人もいるでしょ、はい、そうですね、それで、3日間やっぱりね藤岡さんのこと好きだから明日も来る人もいるかもしれない、明後日来る人もいるかもしれない、しかもこれ強烈コーポレーションのブースのメインイベントですよ、まあ、大丈夫ですか藤岡さん、大丈夫ですよ、これ遮断かけてますからねこれね、大丈夫大丈夫、これなんかもうお客さんがって思ったらもう全部藤岡さん、その下からのこのプレッシャーと、いやいや、こうやってプレッシャーを受けたままやるっていう、そういう課題も一つ裏課題としてありますんで、それを全部ですね制覇していただこうかなと、じゃ あとそうですね、ペダルをいっぱいこう使いますんでね、よかったら前の方は座っていただいても結構ですよ、うん、そのままよく見えますんでね、でさっきも言いましたけど足がやられるんで、足やる、そう、ちょっと今こう座った時あーっていう感じじゃないですか、うん、ちょっとね、優しい感じですよね、はい、じゃあ早速ですね演奏をしていただくんですけど、さっき言ったその課題の一つですね、即興ですね、明日明後日メニュー違いますから、でちょっと簡単にせっかく楽器フェアなんでね、楽器機材の説明をしていきましょうか、はい、まず、ギターが藤岡さんのこの ESP のねかっこいいギター、そこからですねワウペダルがまず頭に来てますね、でそこからスイッチブレードってやつで AB に分けてます、で基本的にその A と B はですね別な音を作れるようになってます、で、A の方が上でしたっけ、上の方はですね効果音的なもの、ちょっとギターシンセ的なものがたくさん入ってまして、今話題の B ラインとかコグ2ラビッシュシュタールなんかがですね、セッティングされています、でもう一つの B チャンネルですか、こちらに関してはこれはですねビッグマフですね、ビッグマフの大きいやつありますよね、皆さん知ってるあれの小さくなったやつです、であとはオーディグローブで最近出たタニップグリーン、まあ歪み系が3つ続きます、でその後にメモリーボーイですね、で最後に、ミックスしたものがボリュームペダルできてますね、でその後に、2つが1つになるっていうんですけども、その前に1回アンプに行ってます、メサブギのアンプこれ2台に行ってます、こっちの先右側の方ですね、ギターの音が中心になってますね、で左側がですね、シンセ系ですね、効果音的なものが入ってます、これを自分の部屋で展開するんです、そうですね、自分の部屋のいろいろ作業をしてる、はい、同時進行してる中これがいる、今日初めてこのセッティングでやってますからね、はい、そこも結構ミュージシャンとしてはドキドキするところだと思います、頑張ります、はい、でその後ですねメサブギで新しく出たキャブクローンとキャビネットシミュレーターにつながってます、なのでこのアンプからは今音が出てません、でこのキャビネットシミュレーターから今度はですねこちらです、さっきの45,000、これ45,000っていうのはですね、まあ後でちょっと紹介しますけれども、たくさん録音ができるようになってます、でルーパーなので録音もできるので、なんかネタを仕込んでおくこともできるんですね事前に、ただそれは禁止してますので、ネタは仕込まれておりません、で、次がそのまま PA に行ってますね、なので、音はここから出てるものが全てって形になります、ちょっとその辺のですね緊張感をですね感じながら皆さん聞いていただけると面白いんじゃないかなと思いますので、あれ準備大丈夫ですか、練習してます今、練習はしますよ、練習してます、せっかくだからちょっと難しいことをするつもりで来たんです、ああじゃあちょっと自分で今ハードル上げたんですね、そうそうそう、はい、素晴らしい、初日 の, 最後のイベントにふさわしいですね、志高いです、コンテンポラリーなことです、ね、そうですね、今日のテーマはですね、何でしたっけ、コンテンポラリーで始まコンテンポラリージャズって言っていいのかな、で始まってメタルで終わるって言ってます、ミキ散歩、ミキ散歩ってそれちょっとあれなんですか、あ違う、また読んだらダメダメですけど、はいはい、じゃあまあ早速行きましょうね、喋っててもしょうがないんでね、じゃあ皆さんその緊張感を味わいながらですね、聞いていきましょう、どうぞ、じゃあ今からこの中にどんどん音を重ねていっていろいろするね、
な感じ皆さん拍手。いやーすごい汗かいてんじゃないですか。今作るってめっちゃ緊張する。明日も明後日もありますからね、非常にどんどん上手になりたい。あーもうほんとド S なイベントですねこれね共立コーポレーションド S なんでしょうかいやすごかったですね。大丈夫ですか。すごかったですよね。大丈夫。すごかったですね。ずっとコルトレーンチェンジっていうのをずっと弾いてて、ちょっと遠くにいる人は分かんないかもしれないですけど、皆さんね多分顔見えてると思うんですけど、あって顔してるの何回かありましたよね、うん、非常に緊張感のある、こういうところでしか見れないイベントじゃないかなと思いますね、はい、いやめっちゃしびれるこれあとすみません、僕は1個ですねインフォメーション忘れてました、余計なフレッシュ藤岡とかそういう話に盛り上がっちゃったんです、うん、忘れてました。忘れてるでしょ。忘れてる、うん、何でしたっけ。ダダリオ。ダダリオのですね、素敵な弦があるんですよ。そうそうそう NYXL っていう、あそこにバーッとかかってますけども、非常にですね、素晴らしい弦でですね、ちょっと高いんだよね値段がね。ちょっと値段高いんですけれども、すごく、なんでしょう、その辺はまあ後でちょっと感想聞きますけども、これ実は良さが分かるにやっぱ使ってもらうのが一番じゃないかと思うので、サンプルをちょっと配ろうとしてますので、今スタッフの方から整理券ね、配っておきますので、それもらっていただければ終わった後に、弦をですね差し上げますので、うん、必ず使ってくださいね、普通の弦よりややお高いんですよ。高いですね。ややお高いです。まあちょっとその辺のまあ良さも感想も含まれてですね、今回のそのエレハモのエフェクターをドーンと送り込んだ時にですね、まあこの弦のサンプルも藤岡さんの方に、使っていただいて、まあ非常に気に入って今も貼ってるっていう状態なんですけども、まあこれにちょっと感想改めて聞きますけども、まあ今ね演奏が終わったとこなんで、ちょっとエフェクターをですねちょっとつまんでいこうかなと思ってるんですけど、なんでしょうね、やっぱりこのなんか一番気になるのこのオルガンの音ですかね。ちょっと本当はこれモニターを置いてですねカメラで見せたかったんですけど、なかったんでちょっと僕手元で持ってます。こういうね B9 っていうですねオルガンマシンがあります。ここ今鳴ってますけどもね、これそのままギターから直接つないでこういう感じの音ができるね、はい、どうですか。あれなんですよね、デジタルじゃないからレイテンシーがもうほぼゼロでしょ。ゼロですね。ゼロっていうか感じない。弾いた時にやっぱちょっと一瞬遅れたりとか、そういうのはやっぱ出ちゃうんですよね。シンセ、ギターシンセとか、ね、そうそうそう、ギターシンセは絶対レイテンシーがある、でもこういうなんかアナログなやつってレイテンシーあるんでしょうけど、人の感覚だともう分かんない。まあミュージシャンでも分かんないぐらいですから、かなりの本当にもうクイックになってるんですね、はい。まあ、これちょっと非常に売れてましてですね、なかなかお店でも欠品してること多いかもしれないですけど、ようやくお店に並び始めたんで、うん、ぜひちょっと皆さんの方で試してみてください、これ非常に注目のエフェクターですね。で3日間ありますので、3日間来てくれれば全部コンプリートするんじゃないかなと思うんですけども、まあ、全部説明するわけにいかないですからね、あとはですね、どうでしょう、これですかね。今回これ使いました。これさっき使わなかったの。あ、これは今日は使ってないんですね。あって顔したときこれ死んでなかったんで、これラビッシュシタールっていう、まあ、さっきのオルガンの音ですけど、今度はこのシタールの音がギターで出せるんですね。でこれすごいですよ。普通のシタールの音だけじゃなくて共鳴弦っていうんですかね、それも別にスピーカー 2発で鳴らせるとですね、アウトが2つついてまして、でそういった形で本格的なシタールサウンドが楽しめます、これも非常にいいですね。あとはそうですね、さっきお話ししたその4万5000ってやつですかね、4万5000っていうのは何かっていうとですね、4万5000秒録音できるんですね。4万5000秒って何時間だか分かりますか皆さん。ちょっと暗記しようと思ったんですけど、暗記できないんで読んでいいですかねですね、そうやってやってる間に計算の早い人は言ってください。750分、12時間半。12時間半か。12時間半ってことはほとんどあれですよね、カメラ部屋につけてもね、ビデオ流しっぱみたいな、ああいう感じと変わらないですよね、変わらない、はい、それでも全部は録音できちゃう。でそれを今最後の方ちょっといろいろミックスしていじってたと思うんですけど、テンポを変えたりとかですね、いろいろできるんですよ。それぞれのチャンネルにトラックに今弾きながらですね、大変さが皆さんちょっとわからないかもしれないですけど、実は弾きながらトラックを分けてるんです。そう
トラック分けてパン別なトラックに入れてるんです。ただ重ねてるだけじゃないですか、うん、だからそれぞれのボリュームの調整ができる。で左に振ったり右に振ったりっていうそういうパン調整もできちゃう、そういうすごいペダルがあります。でそれを今度足元でレコーディングができるような形になります。レコーディングのあと再生あと、消すこともできますよね、でネタを仕込んどけば相当いろんなことできちゃいます。これだとちょっとなんかやってみてくださいよ。また無茶振りしてますけど大丈夫、大丈夫ですか。ちょっとずつ重ねていってみる。もう本当思いつきだけど、もう一回やるね。今のなし。今の何も見てないです。大丈夫です。はい、大丈夫です。まあなんか撮ってる人いっぱいいますけどね。まあそこはちゃんと編集してあげてください。電圧かな。大丈夫かな。大丈夫だと思う。大丈夫であってくれ。来い。聞こえないよ。お腹で聞こえてる？お腹で聞こえる？鳴ってるね。鳴ってるけど低すぎて聞こえないね。ちなみにこういうのを音楽理論で言うとローインターバルリミットってやつや、ね、低すぎて明るいとか暗いとかもいや一緒じゃねみたいな。あ先生っぽい。そう元に戻すとこれとかなんだろう、なんだこの中でもうなんかリアルタイムでいろいろできるんだ。例えばどうしようか、ひっくり返してみた。リバースですね、はい、ひっくり返ってるね。
ボリューム、ボリュームっていうか最初の人呼び出したり、一番最後に弾いた人呼び出したりで、最初に弾いて、なんだこれクジラみたい、クジラみたい、すごいクジラってこういう音出してません？いや、聞いたことないんですけど、そう、みたいなのがこの中でいろいろできる、うん、で、今弾いたやつがこれなんだ？ SD カードですね。 SD カード、はい、SD カードの中に、そう、SD カードさえ買えば、そうですね、無限なのか？わかんないけど、そうで、SD カードすごいです、うんうん、はい、みたいなことができるぜ。で、そう、今日、あ、そうですね、これ大事ですね、これ大事、これ大丈夫ですか？明日も明後日もあんなにここまで見せちゃって、あ、まあまあまあいいですよ、今日来たらサービスですね。じゃあ明日はもっと面白い感じで、これ、はい、また考えましょう、同じ内容をもっと面白く、そう、またハードル上がりましたね、そう、今日楽器フェアでやるっていうことだったんで、楽器フェアってやっぱ回られると分かると思いますけど、いろんなブースの音が回り込んでるじゃないですか。そうですね、だからなんかあれなんですよね、弾いてても休符のつもりでふんって休んだら、隣のブースで叩いてるドラムの音がダッツパーンとか聞こえてきたりするから、これちょっとやばいんじゃねって思って引っ張られちゃいますね。で、はい、イヤモニ、イヤモニターってなんかプッチモニじゃないですよね、プッチモニはまたあれでしょ、なんかいろいろある人たち、イヤホン、はい、そうで、ここのイヤホンの、そう、これもよくできてて、僕今クリック聞きながら弾いてたんですよ。そうですね、クリック、こいつにクリックが内蔵されてる、メトロノームか、メトロノームが内蔵されてるんで、そのメトロノームを聞きながらやってた。クリックの音が結構微妙ですよね、プツプツプツそんなこと言っちゃっていいんですか？いやいや、もう どんな時でも聞こえるじゃないですか。あ、それだったら、そういうふうに考えたと思いますよ、マイクマシンさんはね、きっと。いや、でもそういうのって、はい、でもそういうのは研究するでしょ、その日常的にあんまりないよと、ね、はい、かぶっちゃうと意味がないですからね。そう、はい、いや、面白かったですね、今のね、説明、うん、はい、そんな感じ、そんな感じですかね、まあ、あと弦の話しなきゃいけないんじゃないですか、弦の話、そう、弦の話もしないと、今日、ダダリオの偉い人も来てますからね。マジっすか、はい、やべえ、もうちょっと賢い手でいける、ダダリオの来た、外人さんが2人いるんでね。あ、いる、はい、そうですね、ちょっといいこと言っといた方がいいですよ、ないですか、もらえるかもしれないです、はい、NYXL はですね、何がすごいかというと、まあ、普通のニッケル弦です、うん、ニッケル弦なんですけど、最初、まあ、サンプルが来た時にですね、ストロングな弦です、強い弦ですって言われたんですよ、うん、要は切れにくいっていうことですね、あそこに、キャッチコピーですか、プレイファレスリーって書いてますよね、あれ、日本語で言うと、まあ、迷わず行けっていう意味です僕 の大好きな詩人の幹事さんがね言ってた言葉と一緒です。幹事さんって誰ですか？猪木幹事です、はい、言ってた言葉で、迷わず行けってね、なんかあるさっていうね、要はライブ中にこう切れないよ、切れにくいよっていうところがまあ一番だったみたいですよね、うんうん、でそうするとなんかちょっと強い弦っていうとテンションが硬いんじゃないかなとか、テンションは僕逆に柔らかめに、うん、そうなんです、それは言わなかったんですけど、おーってる、さすがですね藤岡さんね、テンション柔らかめです、ダダリオってテンションチャートが裏に入ってるんで、うん、何キロって分かると思うんですけど、それ見ても数値的にもやっぱり違います、ね、あ、ちょっと柔らかいんだ、でやっぱりそのニュアンスがすごくタッチがいいですね、うんうん、であとやっぱりっていうか先に藤岡さんの感想聞かせてくださいよ、僕がどう言って、うん、そう、さっき言ったように普通のゲージに比べて多分テンションがちょっと柔らかく感じます、僕は作る側の人間じゃないのでなんで柔らかいのかって言われても分かんないですけど、例えば 1-0、 あ、だから1個ゲージ上げれる感じはするかも、音が太くなるってことね、弦が太くなれば音も太くなるんですね、うん、で、うん、あれゲージの結構難しいんですよ、なんか例えばどうしようかな、僕今これ09を張ってるんですけど、0942ですね、0942を張ってるんですけど、キメの細かいディストーションを作ろうって思ったら細いゲージの方が作りやすいんですよね、うん、そうですね、で、なんですけどピッチは不安定になるんですよ、ピッチこの、なんだ、うん、これテンションがやっぱり柔らかくなる分、うん、チョーキングしたりするとそうピッチが不安定になる、チューニングがちょっと狂いやすい、そう、うん、ですけどこのゲージだったらもう1個上げてもいい気はする、そうですね、うん、そうですね、でそれもなんか歪み方がちょっと変わってる、あ、すごい、
合ってる、合ってる、合ってる。今初めて感想聞くんでドキドキしましたけど、さっきも後ろでなんかそういう話をちゃんと打ち合わせするべきかしないべきかっていう話のまま来ましたからね。そうですね、結局何もせず、まあ藤岡さんアドリブの本出してるからいいんじゃないかなと思って、うん、ギターはアドリブですけど、あの本当そうですよ、実際にその強度も上がってるし、うん、でただテンションは柔らかくなっている、うん、でそうですね、一番その PA さんなんかよく分かると思うんですけど、1キロから 3.5 キロヘルツ帯っていう一番その音抜けに左右する部分ですね、うん、そこのボリュームがちょっと上がってるんですよ。あ、そうなん、だからすごくパンチのあるというか、まあ、ミッドレンジの方が変わってる、パッドの感じで、抜けが良くなります。であとはですね、長持ちしますよ普通の原因で。そうそう、これはあのメーカーの方で具体的な数値出してませんけども、あのコーティング源とは違うんですけれども非常に長持ちしますね、うん、それがまあ売りみたいです。でさっきあのグランドンさんがねセミナーであの今度あのアコースティック源も出るみたいな話をしてたので、今あの EXP っていうあのアコースティック源があるんですけど、コーティング源があるんですけど、それに NYXL のプレーン源がついて、で新鮮が、NYXL の新鮮がついた、ブロンズ弦が、出るそうなので、うん、まあ、これちょっとブロンズだけ、まあ、そうですね、アコギですね。でまあ、あどうでしょう、ホスパも出るんじゃないですかね、新鮮変えるだけなので、うん、あの年明けになっちゃうと思いますけど、ありますので、ぜひそれもですねチェックしていただけるといいんじゃないですか。ホスパ欲しいな。ホスパです、あホスパ欲しいそうです、スティーブさん。あスティーブさん、ホスパ欲しいです。あ、はい、はい、いえ、はい、まあそんな感じで、あの後でお配りしますので、ぜひどっかにねしまっておかずにね、すぐに試していただきたいなと思いますので、よろしくお願いします。じゃあ最後ですね、もう、今度はちゃんとオケ付きでやってもらおうかなと思ってますので、うん、一曲ぶちかましてもらえますか。じゃあね、じゃあ早いメタル弾くね。ボリュームこれで大丈夫なのかな。ちょっと不安やけどやるね。藤川さん、パスワード教えてもらっていいですか。iPhone のパスワード教えてもらっていいですか。あ、もう僕は藤川さんのパスワードは覚えました。これ嫁の誕生日なんです。今のもなかったよ。何も起きてないよ。どっか行っちゃったね。ドドンとチャリ、ドドンとチャリ、ふわーってなったね。すげえ。明日はまた違うメニューでやりますんで、よろしくお願いします、はい、藤岡美京さんでした。ありがとうございます。ありがとうございました。じゃあ弦をお配りしますので、あちらのスタッフのところまでお集まりください。